こんばんは皆さん、お疲れ様です。お疲れ様です。こんばんは。よいしょ。ちょっとドタバタ劇をお送りしてましたので、ちょっとドタバタ劇ですけど黒パーカーおソロだね。イエイイエイ。ラフですね。ラフに行きます。こんばんは。こんばんは。昨日の最後、あ、覚えてる。ありがとうございます。ありがとうございます。ドタバタをない、そう、なんかあの、なんだろう、ギリギリまで予定を詰め込んじゃうんです私。そうだからちょっとどうしてもドタバタ劇になってしまうの。ギリギリまでの、ギリギリまでね、予定入れちゃうの。こんばんは。こんばんは。かわいいよ、ありがとうございます。昨日サイン会、そう昨日サイン会だったの。そうなの。ありがとうございました、皆さん。本当に本当にね、めっちゃ楽しかったです。私のさ、滑舌の悪さで、あの、私が何て言ってるかちょっと分かんなかったよっていう方ももしかしたらいらっしゃるかもしれないんですけれども、あの、もう本当に気持ちだけは伝わってたらいいなと思っている感じですよ。入場にハマりました。ゆかちゃん欲しいね。嬉しい、本当にありがとうございます。一回見てくださってたのかな。ありがとうございます。リコの声も、そう、リコと同じ部屋だったからね。そうだけど、多分リコのルームの方もゆうかちゃんの声めっちゃ聞こえるなってきっと思ってるんだろうなって思います。そう、早口だったけど、あー、しゃこつさんありがとうございます。星ありがとうございますね。初めての参加思い出ね、嬉しい、ありがとうございます。よかった、ありがとうございます。そう、同じ部屋にいた。ちょっとね、さっきね、前髪にさ、あれ、髪がね、乱入してんだよね、目に取れそうになくって、取れそうにないの。ちょっと本当にのんびりしちゃってごめんなさいねのんびりしちゃってる。見に行った時にめっちゃゆかちゃんの声聞こえた。本当に、そう、なんか、その先に終わった組の子たちからどんな感じだったって聞いて、なんだろう、同じ部屋でね、お互いの声が聞こえるなって、あのメンバーのも見てたからさ、同じ部屋なのって聞いたら、そうだよって言われて、ニコマありがとうございます。でさ、あの、どの部屋割りになるか分かんなかったから、あの、もしね、同じ部のさ、私が仮にあゆみんと同じ部屋だったら、多分あゆみんの声かき消しちゃいそうだよねみたいな話になって、ハートありがとうございます。そう、遊びに来たよーてママさん、はじめまして、よろしくお願いします。ありがとうございます。そうだから、もし同じ部屋だったら、あゆみん本当にごめんって先に謝ってたら、同じ部屋ではなかったですね。そうそう、欲しい、ありがとうございます。猫ちゃんもありがとうございます。そうそう、絶対書き消しちゃうと思って、次のサイン会絶対行く。本当にありがとうございます。それはイコラブさんのかな、1月のかな。ありがとうございます。なきちさん、ありがとうございます。お話し会もしようと思ってます。本当に嬉しい、ありがとうございます。いっぱい話しましょう。押します。本当にマモさん、本当にありがとうございます。嬉しいね。明日、あ、初見なので楽しみです。だってありがとうございます。そう、あの、明日はね、トヨスピットさんで、ね、イベントに出演させていただくことが決定してますよ。イエーイ。そうなの、明日ですね、お誕生日の次の日、お話があるから、もしかも、そうなの、嬉しい、お祝いさせてください。ぜひぜひ覚えてもらえるように頑張るね。初めて女の子のアイドルの推し、えっ、
本当に嬉しい。どこで知ってくださったの？嬉しい嬉しい。昨日ありがとうございました。昨日推しになってくださって。水曜日配信見るねーって、あ、あれか、特別公演だね、水曜日だから。ありがとうございます。嬉しい。ドキドキドッキーですよ。いよいよ明日しあさってね、私たちとお会いできますね。皆さんとお会いできますね。そうね、早いよね。1ヶ月さ、約1ヶ月半ぐらいかな、伸びちゃったけど、やっぱり時間が過ぎるのはあっという間だから、もうあとちょっとですよ。来週柔道わかんない、わかんないです、ごめんなさい、わかんない。テスト期間過ぎて、確かにこの時期テスト期間だよね。私もこの時期ぐらいにテスト期間だったと思う。ツイッターの使い方それを覚えてツイートしてみた。本当にありがとうございますね。ツイッター難しいよね。私もさ、初めハッシュタグの作り方よく分かってなかったから難しいよね。そうこれ楽しみ、ありがとうございます。来週どうだろう、わかんない。来週、今週じゃなくて来週。今日は内緒です。今日は内緒もう特別公演のと、まあ明日と特別公演のことだけを考えて生きてきました絶対に参加するからねってメッセージで伝えられてよかったって、本当にありがとうございます。嬉しい。次も本当に楽しみだね。じゃあ本当にメッセージも、皆さんのメッセージ本当に嬉しくて。配信でだけど赤振るから、もうちゃんともちろん受け取るよ、受け取らせて。月曜から今週だと思ってた。ああ、そういうことか。そっかそっか、確かにね。カレンダーでもさ、月曜始まりと日曜始まりのさカレンダーあるからね。私もだからそのツイッターとかでさ、今週来週って入れるときにどっちなんだろうってなっちゃう。そう試験なんですけど、ゆかちゃんのサイリウムは何色ですかって。赤と赤です、赤色です。どちらも赤でお願いします。ぜひぜひ。間違っちゃうよね、分かんなくなるよね。そうだから、なんだろう、今週来週もさ、わあ、ありがとうございます。ペンライト、赤のペンライトフリフリ、ありがとうございます。わあ、嬉しい、ありがとうございます。いい、赤です。そうね、カニクリームコロッケ、そうだね、確かにカニクリームコロッケも食べなきゃだね。し、何食べようかなって、今日は今日何食べようってずっと考えてた。よいしょ。あとまあ3日4日とかじゃないですか。そうだから、むくまない食べ物っていうのをさ、ずっとひたすら探してて、赤コーデしておけば生まれなく良かしだね。そうだよ、赤コーデもぜひ皆さんしてみてね。明日も赤だったら見れるかもしれないとか言ってね、ぜひね、会場をね赤にね、赤でフリフリして応援してくださると嬉しいです。むくまない食べ物、なんかアボカドとかほうれん草とかキノコ類とか、まあなんか他にもいっぱいあったんだけど、そのさ、食材は分かったとして、それをさ料理にしないといけないじゃん。何作ろうかなって思ってたら、買い物行く間もなくお家にいたからさ、ついてるからさ、家にっていうか、ご飯何しようかなってずっと考えてました。そう、こんばんは、なっちゃん、こんばんは。煮汁の星、ありがとうございますね。お腹空いちゃうよね、お腹空いちゃう、この時間。
昨日はああこちらこそありがとうございました。覚えてる、ありがとうございますね。そうそうそう、福岡沖縄版のポスターに持ってまたインスタになったけど、なるほどなるほど。今日のサッカー見れないですね、見れないです。遊びに来ました。おでん食べながらいいなぁ。そうおでんね、すごい食べたいなって最近思ってて、おでん食べたいよね、食べたくなる。なんか今度食べるときはちくわぶを食べてみようと思って、おでん食べたことないから。会いたすぎるって、お話しかかないかなーって、早くかないかなーね、本当に会いたすぎる。ピザいいなぁ、いいなぁピザ。おでんはねいっぱい好きなの。どうしよう、大根も卵もこんにゃくも練り物系が最近すごい来てるんですよ。昆布も好き。誕生日お祝いしてくれたの嬉しくてツイートにあげた。嬉しい、ありがとう、嬉しいよ。お祝いできた私も嬉しかったです。まあ虹色の星ありがとうございます。芋好き、芋めっちゃ好き。そう何回でもリベンジしようよいつでも待ってるよ。昨日サイン会参加できて嬉しかった。私も嬉しかったよ、サインかけて。本当にありがとうございます皆さん。サッカールールあんま詳しくないかもしれない。そう詳しくないかも。レイネちゃんありがとうございます。虹色の星たくさんありがとうございます。私に届くハッシュタグはシンプルな、シンプルになるんですけれども、ハッシュタグ村山優香は届きますね私にハッシュタグとか考えてなくって今。そう考えてないからさちょっとないんだけど、ハッシュタグ村山優香で私は検索しているので届きますよ。ハッシュタグ村山優香をしてくださると、なんかフードを真ん中にしたいんだけど真ん中にですね。もうちょっと上げていい、なんかピョンってなってる、ピョンってなってる。五目ご飯、あ、ゆうかもこの間食べたよ。いつだっけ、一昨日ぐらい食べた。私のファンマークは虹か風船かで迷ってるよっていう感じですね。ワックスちょっと、ちょっとワックスピョンピョンピョンってしてもいい？ね、年内に決めたい。もう虹か赤い風船でもう迷ってるぐらいかな。そう虹か赤い風船迷ってるぐらいです。なんで、なんででしょう。それはね可愛いなって思った絵文字だから。そうなんか特に理由とかはないんだけど、ないってことはないんだけど、あの赤が入ってるやつがよくって、そういちごはねオーディションの時がそういちごちゃんって言っていただいてたので、オーディション番号的にね、いちごオーディションの時に私を知ってくださってる方がこういちごをねつけてくださってるままで、つけたままでいてくださってるんだけど、私ってこうパッと見いちごっぽくないじゃないですか。まあ、まあこんな感じのさお洋服着たりするし、そうだからそのパッと見いちごっぽくないなと思って、そうね、そうそうそう。まずねあのデビューをすることを目標にね今ね25頑張ってますよ。デビューしたいねってみんなで言って、そうデビューできるようにみんなで頑張ってます。そういちごも赤だからいいなとも思ったけど、ちょっといちごっぽくないじゃない、ちょっとばかり
ちょっとばかり私はいちごっぽくないなと思いまして、ちょっとこれ脱いだ方がいい？脱いどこ？ハートありがとうございます。ね、そうデビューして、そういろんなねところにも行きたいですし、こうどんどんね私たちのことを知っていただけるようになるのがまず一番近い目標です。寒くない、こたつに入ってるので寒くないです。そうそうそうね、あった方が良かった。まだね肩で落としてるっていうだけの、そうだから寒くないっていうのはあるけど、また方がいい。全部じゃあ全部着とくね。そポケットにさちょっとお菓子入ってる、ちょっとカシャカシャ言っちゃう。そういちご飴美味しいよね。でもなんか自粛期間中にいちご飴ずっと作ってた。ひたすらいちご飴だらけだった。黒にする、黒の方が顔漏れる気がするから黒にする。どうしようね、デビュー曲ね本当に気になりますね。髪の毛少し切ってきた、いいね。私もちょっと今日前髪短くなったよ。そう前髪短くなりました。明日しあさってに向けてちょっと整えてきた。ぶどう飴わかるわかるわかる、ぶどう飴も作ったね。おいしい、本当にありがとうございます。ただ長いだけ、私の腕の長さと合ってないだけ思ったって、本当に嬉しい。やったー、そうなの、前髪短くなったの。こんばんはこんばんはこんばんは。2つでもあり、このやつ、このやつ、これはねスポーツのねニーカーのやつ、お兄ちゃんが買ってたんだけどちょっとサイズが合わなかったからお下がりでもらったの。あ、こんなこと言ったらさなんかあれだよね、スポーツのやつ。そうちょっと今日ジャージでごめんなさいジャージで、けどジャージに見えないでしょこっちからしたらジャージに見せたくない。カカ女子好き、本当によかった、ありがとう。欲張りセットだね、赤いっぱいの欲張りセット、ハッピーセットみたいだね。手紙に行きました、本当にありがとうございます、嬉しい。そうデビューしてないんです、そうなの、デビューしてないんですけどね、デビューしてないのにもかかわらず1年もね、入社入って約何ヶ月、半年ちょっとぐらいしか経ってないのにもかかわらずオリジナル楽曲をたくさんいただいておりまして、本当にありがたい環境で活動させていただいてます。そう部屋着ってわけじゃない、部屋着じゃないよこれ、これ部屋着じゃない、部屋着じゃないからね、部屋着じゃない部屋着はねうんこんなのじゃないかな、フードはつけない、部屋着は首しまっちゃうから。そうちょっとね、部屋着じゃない、部屋着じゃないそう部屋着ではないんですけど、そうちょっとね、そう外着って なるのもあれだよね、そう部屋着はね違う これでコンビニは行かないな、けどなんだろう、なんか外で
走る時とかはこういう服着てる、ジャージで。そう、部屋着、部屋着なの、いや、なんだろう、なんかこう何でもいい用の部屋着ではない。そっか、部屋な、何でもいい時用の上着、ちょっと寒い時に着るみたいな上着、そうとか、外に運動しに行く時とか。そう、私のさ、そういう性格なのがバレちゃう。いいんだけどね、近所用の、あー、もう近所用のって言ったら、そういうことかも。そう、そう、走ってるね。私は外行くときはダウンジャケット着るからさ、こんな、逆にこんな薄着ではね、外出れない、もう寒いもん。そう、うんうん。パーカーはね、パーカーでね、別で着るかな。そうね、ぼーっとしてるね。もうなんか脳をフル回転させてきた気がする。そんなこともないんだろうけどね。そう、最近寒いですよね、本当に。そうなの。あら、だるま、ありがとうございます。寒い、夜が寒いよ、朝も寒い。そう、朝晩が寒い。そうね、ライブどこまで見れるかな。ライブね、そう、どこまでさ、皆さんのお顔が見れる明るさなのかが分かんないから、分かんないけど、けど赤のペンライトとか見れると私はちょっと嬉しくなっちゃって、ハートとか飛ばすかもしれないそう、いやけどね、ショークさんに比べたら多分全然ペースも遅いし。そう、8キロなんて私の膝が持たないから、私はね5キロぐらい走ってもう膝がガクガクになるぐらいかな。そうそうそう、画面の前からありがとうございます、嬉しい。また本気で見届けてよ、ね、そうそうそう、5キロぐらいかなって感じ。走れるとしたらそれ以上は膝がガクガクになる。5キロ30分ぐらいだから、そんなにね速いペースでは走れない。まあ毎日じゃないけどね、走ってるのは全然毎日ではない。走れるなーとかっていう時に走る。そうけど私もね5キロとか走るのは、ドッジボール習ってた時は多分もっとどんぐらい走ってたか分かんないけど、なんかそんぐらい走ったかもしれないんだけど、その時以外はもうしっかりした運動を習ったこともないので、最近になってまた走るようになったかなって感じ。そう、ドッジボール習ってました。そうなの、あんまり言ってないけどね。そう、ドッジボール習ってたことがあって、そうそうそう、音楽聴きながら走りたいのが理想なんだけど、私なんか一つのこと、あ、二つのことを同時にあんまりできないから、あの音楽聴きながらもうなんかどっちかに集中しちゃうんだよね。なんかあんまりだから多分私向いてないのよ。だから何もなしで聞くか、なんかあの家族と電話しながらこの間は走ったかな。そう、
あと何本もみたいな、自分であの時計計らずに家族に時間を見てもらいながらこう気を紛らわせて感じ。あ、けどね、そんなに会話っていう会話もないよ。そんなに。ニコちゃんありがとうございます。電話しながら、いやーけどそんなにめっちゃ会話するわけじゃないくって、本当に何だろう、チェックポイント的な部分で「あと何本?」とか聞くぐらい。何だろう、ただね、なんか私でなんか家族と電話してても無言なの、全然無言で。そう、無言で話してるの、いつも。昨日応援してくれてありがとう、こちらこそありがとうございます。そう、つないでるだけみたいな感じ。そうそうそう、だからまあ音的には無音かな。まあ若干の生活音が聞こえるとかぐらい、家族の。そういうのがいいんだよね、なんか家族のね、人間会話をあの聞くのが好きなの、私は。だからすぐなんか電話できるなと思ったら電話してる、いつも。そう、夜ご飯ね。そう、私もさ今決まってなくてどうしようかなって感じです。何がいいかな、何にしよう、決めてないのさ私もね。ピザ本当に美味しそう、カレーも美味しそうね、ほんと。何しよう、今ねちょうど買い物行けてなくてそう、なかなか一気に買う派なんだよね私、スーパー行っても。だから一時行ってないとね、物がなくなっちゃう、一気になくなっちゃう。キムチいいね、ハヤシライスいいな。こないだね、朝ハヤシライス食べたからね。おでんもいいな、おいしそう。寒いよね。そうそう、1週間分とか。そうそう、お菓子はね好きです、好きだけどね、あと4日間は食べないように頑張る。ガムは食べてる、その代わり。そう、ガムは食べるかな。からね、最近なんか外とかでなんかこう何か食べたいなって思った時に買い食いとかしないようにね、ガムを持ち歩くようになりました。そう、お菓子はね本当に何でも好きなの、何でも好きで。痩せた、本当に。なんかパッと見変わんない気もするけどね。皆さんがさ、スクショタイムの時に皆さんスクショをさ上げてくださるじゃん。それでさ過去のとか 見てるとさ、なんか変わったようで変わってないなって思うけど、どうなんですかね。体重がそもそももうそんなに変動してないさすぎて。そう、グミ食べね、美味しいよね、わかる、わかる。いいの、一緒に我慢してくれるの、嬉しい。そう、もう本当にね、なんかね今日もさあのリコが美味しそうなさお弁当食べててさ、美味しそう、いい匂いとか見ながら我慢した。みんなのお昼のタイミングがあるからさ、うちは食べてたからこれ以上食べるのはと。美味しそうな匂いした、チョコとかね。そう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 、あっけどそうね、まあお菓子期限いただいたもので期限が本当にさ、生もの、生系のもので期限が近くて食べなきゃって、いうものは朝食べたりするかな。腹筋すれば、確かに腹筋すればね、ケーキ的なのとか。そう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 、いただいたりするのはさ、捨てちゃうのも嫌じゃん、せっかくいただいたので。
から捨てはしないので、そうってなると朝食べるけどね、意外とねお菓子食べなくてもね生きていけるんだなって思いました。意外となんか目の前にさえ見えてなければそんなにって感じ思いました。たまにはね、たまには食べます。特別公演終わったら食べます。そうけどね、何がいいかわかんないよ。そのさ、お菓子を食べないってことでストレスを溜めちゃったら逆にさ別のところでこう反動で食べちゃったりするから、自分に合ったね体型維持というか方法があるからね。今度暑いテールなの？そう、今通知来た、配信中です。あ、ありますよ、事務所にねお菓子ありますよ。あるある、美味しそうなお菓子あります。そう、なければなんとかなる。そうなの、もうとにかく私はね顔が丸くなるからさ、一番にね。ちょっとあと4日だけ我慢する。4日だけちょっと応援を、皆さんの応援をお願いします。ぜひ応援してください。4日間だけ頑張るので、だけってわけじゃないけど。サッカー見ないですね、見てないな。そうけどね、ツイッターとかでさ、なんかこう先輩方も上げてらっしゃったから頑張れーって応援はしてる。見れないけど、そう、私が来たーって、ヤッホー、ありがとうございますね。丸ければ丸いほどいいの、顔って。そう、ほっぺにね、しかもあの下の方につくの、ほっぺの下らへんからつくからさ、すぐこうすぐ丸くなるのさね。もう本当に体質だから、こればっかりはもう運命とでしかないので仕方がないんですけどね。ハートありがとうございます。タンクさんありがとうございます。ほっぺもちもちだよ、私メンバーの中でももちもちだと思うよ。けね、今日何時までしようかなと思って、2時間できるかなとか思いながら、思いながらな感じですね。アイスなくても俺いけたらお菓子もいけるかも。本当に？そう、アイスとかね、そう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 、ちょっとずつね減らしていったら意外といけるね、何も食べなくてもいけるようになるの。そう、猫ちゃん虹色の星ありがとうございます。そう、ほっぺかわいいです、本当にありがとうございます。プニプニよ。なんかね、一回マッサージとか行ってさ、私のあの全身のむくみを一回取ってもらいたいなって思う。すっごい痛いんだろうけど、むくみとかさ老廃物とかさ全部取ったらさ。猫ちゃんとハートありがとうございます。どんな感じになるんだろうなって気になる。やっぱ自分でさむくみ取るのってさある程度の限度があるもんね。こんばんは、こんばんは。好きな子が言ってたら、縁が何々測った、話してて笑った、何センチか知らない、知りたい。私もね知らないけど、美月は絶対ちっちゃいよ。なんかね遠近法が使えない、美月にはね使えないな。美月なんか遠近法がバグるな美月といると後ろにいるのにとか思っちゃう。あんな顔ちっちゃい子初めて見た。ちっちゃすぎて、なんかここがねないんだよね、ここ、こう耳からのラインがねすぐ顎なの。私ここの幅、ここのここが短いんだよね、美月。こんぐらい、ここぐらい、私顎ぐらい顎がある。私全然全然ですよ、全然そんなことない、ね、
ポニーテールしてるからね、みんなが下ろしてて私がポニーテールしてるとさあこうっていう見えるようになるだけで、実際本当にみんな小顔すぎて、もうこうやってもう毎日こうやってしないとさ追いつけないみんなに。本当に水玉さん、はじめまして、よろしくお願いします。ありがとうございます。そうもうね、もうゴリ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 ってしないとねいけないね。そう小顔マッサージ、そう小顔マッサージね、そうゴリゴリしてるよ毎日、こう化粧水とか乳液とかゴリゴリしててもずっとゴリゴリになるもん、ずっとゴリゴリゴロってなる。そう、嬉しい、ありがとうございます。全然、集合写真ありがとうございます。全然ですよ、腹筋とかねもうヨボヨボなので私筋力なくてですね。そう、今のゆかちゃんが好きだよーって、ありがとうございます。一緒にゴリゴリしましょう。痛いよね、初めの方とか多分痛いと思う、むくみとるの。ありがとうございます、言っていただけて今のままで嬉しいよ、ありがとうございます。私はね今ねアンパンマン状態、もうお腹が空いて力が出ない状態になってる。お腹空いたこんばんは、こんばんは、一緒にゴリゴリしようよ。配信頑張るね、ありがとうございます。半分寝ながら聞いたけど起きたから見るって、おはよう、おはよう。そう、新しいカゴを届けてね、お腹が空いて力が出ない、あそパソパソマソ上手だった。そう、けどやっぱアイドルって顔じゃない？顔を見られるじゃん。スタイルも大事かもしれないけど顔見られるじゃん。顔でねパッと見やっぱこう丸いなってなっちゃうから頑張りますよ。焼きたてナンパンよ食べたーいあー飛んできた飛んできた、あー飛んできた どんな音楽だっけ、じゃーんじゃかじゃんじゃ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 ーんじゃじゃんみたいな。肉まんありがとうございます、あー肉まんありがとうございます、食べなきゃ、あーありがとうございます、あーてみてさんたくさん猫ちゃんありがとうございます、あーありがとうございます、おいしい。それから買い物は行かないかも、夜だから。しっかり顔投げてくれそう、本当にしっかり投げれるかな、私方向音痴、コントロールが悪いので有名だったからさ、ちょっとどうかわかんない。私なんか間違っちゃって、なんかこうなんだろう、コントロール悪すぎて、ああ、ありがとうございます、審判のね方向にね投げちゃったことがあってさ、審判の方はね、審判とかそのなんだろう、ちょっとタイマー係の人とかってこう長机にね座ってらっしゃるのよ、長机と椅子があってパイプ椅子に座ってらっしゃるのに、私はそこにめがけて投げたわけじゃないんだけど、間違ってそこに投げちゃって、ねガシャガシャガシャそうガシャーンってなって、座ってるから避けることもできないじゃんちょっと申し訳なさすぎたよね。その試合終わった後からもうメンバーにそのすごいよねみたいな、審判に投げるもんな言うかはそうなんかちょっとね審判に投げるやつって感じになってた。そう、私もまさかのまさかでびっくりよ、私もびっくりだからね、気持ちは一生審判の方とまっすぐ投げたつもりなのに、そう全然まっすぐじゃなくてね、
おかしなことに。そう、私もびっくり、投げてびっくりですね。あの相手もびっくり、意味わかんないところに飛んでるから、その味方がいない、私が外野でその味方内野に投げようとしてたところでその審判の方に行っちゃったから、そう、あの投げてびっくり、みんながびっくり、もう味方もびっくり、どこ投げてんのってなるし、敵もどこ行ったみたいな。本当にびっくりしちゃうけど、それだけで他はね、そこまでねコントロールがね変なことはねめっちゃあったわけじゃないんだけど、ちょっと失敗する時が失敗がでかすぎてびっくりだよね。ちょっと飲み物飲むね、飲み物で紛らわせる。よっ、ハートありがとうございます。得意な球技、今の話聞いてびっくりだと思うけど、球技で習ったことがあるのがドッジボールしかないから、ドッジボールが得意ですそう、私ね、あれだったの、キャッチが得意だったの。キャッチがね得意で、あのキャッチ担当だった。あのそう、ボール投げるのはそんなにめっちゃ得意ってわけじゃなかったのでね。そう、結婚してありがとうございます。そう、横並びになるやつ、そうそうそう、ハートもありがとうございます。皆さんありがとうございます。そう、そうなの、横並びになるやつだから、ちょっと本格的なドッジボール習ってたかな。私はね、あのあんまり敵を当てるようなボールのパワーはないから、あんまり人を当てたことがなかったの。だけどこう唯一こう当てたことがあって、そうだからなんかこう監督コーチがアタック成功率とかね、こう毎月出してくれたり、年間でね出してくれたりするんだけど、私は1回投げて、それがたまたま相手にこうね、それもあのコントロールが悪くて相手に当たって、あのキャッチされずにこうまぐれでね、こう相手を当てることができたんです。それは審判じゃない、それまた別の話。そう、それで初めて人を当てたことができた年があったの。それで私の年間のアタック成功率 100% だから、ある意味無敵っちゃ無敵なんだけどそう、100発100中になってんのアタック成功率 100% で、ちょっとあの私はね、お兄ちゃんとかを習ってたんだけど、そうそうとかはやっぱこう即戦力のある子とかはこう何回も投げて挑戦するして当たったり取られちゃったりっていうのがあるから、アタック成功率が何十パーとかなんだけど、私 100% だからねすごいでしょ。そう、あのね、習いたての時が本当にコントロールがもう皆無で全然できなかったから、たまたま当たりましたって感じね、すごいよね。私はね、あの縁の下の力持ちみたいな感じの役割をずっとしてた。キャッチしたり、なんかこう仲間が当たってボールがこう飛んでいっちゃったのをカバーしたり、こう自分のコート内に収めるようなカバーをしたりみたいな、そういう役割をしてましたね。そうそうそう、っていう私のドッジボール話でした。もちろん皆さんのハートもキャッチさせてください。ハート飛ばしてくださいね。私、皆さんが飛ばしてくださらないと私はキャッチできないから。ぜひぜひ、ぜひぜひって何がって感じだよね。待ってるよん。避けるの上手、うん、避けるの上手だと思う。ありがとうございます。ハート9周年ありがとうございます。皆さんからの愛を。待ってますからね。避けないよ、避けない避けない。キ
そうだと私のアタック成功率は 100% だから、私がもし仮に皆さんにこうなんかうわーとかしたら 100% でねなるってことでしょ。ありがとうございます。皆さん、ひとじさん、ゼロひろきさん、ありがとうございます。からあげさん、ありがとうございます。あー、すごいたくさんありがとうございます。ありがとうございます。たくさんの愛を受け止めます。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 ありがとうございます。たくさんありがとうございます。ゲンさん、ありがとうございます。ふみさん、ありがとうございます。みどりちゃん、ありがとうございます。嬉しい。皆さんがめっちゃ攻撃してくる、ゆうかに。ドキドキドキだね。ドキドキ。これね、みんなできるよ。こう下をね、こう、うわ、うわ、口、口のね、上の方に当てて、うんって言ったら言える、出てくるよ。ってなんていうの、こう、口のこう、こうっていうの、なんていうんだ。そう、そうな、魚さん、ありがとうございます。あ、上あご、上あご、そうそうそう。ね。できる、できる。妹がめっちゃうまい。本当に私なんか多分自分の脳に響いてるやつだと多分違く聞こえてるんだと思う。皆さんが聞こえてる私の心臓の音真似と機械に乗っけてこう皆さんに届いてるから、ちょっとなんか機械的にちょっと上手に聞こえてるんじゃない。多分実際聞いても多分そんなことないと思う。本当にありがとうございます。嬉しい。特技だね。多分ね、鳴らす場所を見つけれさえすればね、多分メンバーもみんな できるんじゃないかな。どうだろう、わかんないけど。やった、特技だ。ありがとうございます。お口かわいい。本当にありがとうございます。口ちっちゃいの、ちっちゃくてちょっと分厚いの。口で上手？やったんね、特技、いろんな特技。あ、そうそう、空気出す感じ。確かに空気出す感じかも。そう、あら、はじめましての方も、二度目ましての方もありがとうございます。外国人の先生、英語の方、英語の先生。そうなんだ。確かに、なんか海外の方のさ、発音みたいな発声であるのかな、そういう風に発声する言葉があるのかもね、もしかすると。そう、あー、自分のやつ、あー、こんなんじゃない、エッジボイスみたいな言うよね、確か。確かね。そうそう、はじめまして。はじめまして。本当に私ずいぶん前から名前知ってるよ。ありがとうございます、来てくださって。アイドルです。ニャリーコールジョイです。まゆちさん、はじめまして、よろしくお願いします。村山優香です。18歳、左利きの大型の福岡県出身です。よろしくお願いします。ぼーちゃんの名で、川の中に石がある。似てなさすぎてどうしよう。この川深い。なんか苦しそうすぎん。ちょっと似てないにも程がある。にゃんちゅうだにゃん、にゃんちゅうだにゃん、
似てない、絶対にゾンビ味あるね似てない、私ねモノマネそんな得意じゃないんだよね。あんやピーナッツが好き、ピーナッツ、あん、ありがとうございます。あんやピーナッツが好き言うかないよね、これはもう別にあんやでもなんでもなくなっちゃう。そう、歌声好き、本当にありがとうございます。あんやピーナッツが好き、あ、あんや、うんうん、あんやいや、わかんない、あんや、あん、いや、でも誰あんやピーナッツが好き、ありがとうございます。おさゆみです、おはようございます、おさ、お、すいません、わかんなくなって、おはようございます、おさゆみです、よろしくお願いいたします。ね、アンヤ可愛いよね、わかる、ちょっと最近見れてないんだよね、そう3週間ぐらい見れてない。似てる、本当に似てる、嬉しい。あ、エモ、エモあゆみ似てるか、やったけどね、あゆみはねジュリの方が上手いんだよ。そう、ジュリにはかなわないうん、3人配信する、ニュージーの配信3人が3人とも今カオス、え、何してんの、みんな何してんの、何してんの、何してんの、気になる気になる私の幼少期、え、どんなんだろうね、ゆうかのとか言って、そう、ゆうかの高いんじゃないかな、もっと高かったと思う、まあみんな高いか。リコがツインしてる、えー、そうなの、行きたい行きたいってか言ってね、ジュリーライバル、ライバルだね。リコ三つ編み、ゆうかものまね、コナンお絵かき、お絵かきしてんの、コナンのお絵かき好きだよ私、コナンのね、あのイラストの感じすごい好き。トミさんのモノマネをすればアツも、いや、できるかな、できる、ゆくるむのコロナ、えー、めっちゃ嬉しい、ありがとうございます、嬉しい、嬉しいよ、りのちゃんありがとうございますね、りこのツインテール、私のツインテール、ツインテール、ツインテールさ、幼くなるんだよね、すごく。それはあれ、私にツインテールをしてよってこと、その感じはしてよってことスタムンさんありがとうございます。そう、幼いんだよね、短いし、ツインテールに見えるけどね、そう、ハーフツインの時のさ写真が残ってるからさ、短くない、だからね、ハーフツインの写真はねまたあげますね今度。そう、私のハーフツイン、いやけどね、ちょっとハーフツインも恥ずかしいわ、なんか自分が自分を見てなんか照れちゃう、勝手に照れちゃうからね、できないの、なんか見慣れなさすぎて恥ずかしくなっちゃうの。あずきさんありがとうございます、髪切れて嬉しい、ありがとうございます、こんばんは、こんばんは、こんばんは、そうそうそう、見たい、ハーフツインの写真はね、ちょっとツイッターのどっかに載ってると思う、可愛いのにな、本当にツインテールだと幼稚園の先生に見える、あー確かに幼稚園の先生とかって意外とツインテール、ツインテールとかおさげ多いかも。私のポニテ
好きです。本当に初めましてで、ジュリさんありがとうございます。嬉しい。ポニーテールよかった。今日ポニーテールです。最近ポニーテールが多いですね。動くときはさ、まあ もう 100% ってわけじゃないけどさ、動くときはねポニーテールが、ね、落ち着くんだよね。メイド服でモイモイキュンするのはいつだろうね。モイモイキュン、モイモイキュンハーフアップとかはするかな。そう、ツイン系、まあいずれね抵抗なくなると思うので、ちょっとそれまではね、徐々にって感じかな。そう、ハーフツインとか、そうハーフツインね、それこそそう美月と一緒にね写真は撮ったことあるよ、ハーフツインで。コスプレ OK なったんだっけ、なったのかもだっけ。私がさ、ちょっとまだ自分がコスプレをしようっていうあれにまで至ってなくて、どうだったか、いけるんじゃないかな。ポニーテールキュラ歌っちゃいましょうって、これが好きなんでしょうそう、のゆみさんは鈴木ひとみさんじゃないですか。私のイメージはポニーテールといえばのイメージはね。サラティンさんはじめまして、よろしくお願いします。村山ゆかです。ルカカオさん、アイスクリームありがとうございます。参加者もコスプレ OK、 もちろん OK ですよ、もちろん OK に決まってるじゃん。あら、はじめましての方も来てくださってありがとうございます。村山ゆかです、ありがとうございます。こんばんは、こんばんは。二度目ましての方、初めましての方すごい多い、ありがとうございます。今日はね、今日はねって言っても今日はオフオフというか、のんびり配信をね今してます。さかキックオフ始まるよ。お、あ、19時からってさっき確かコメント見たかも。いいねいいね。全然最近スポーツ見れてないな。それこそなんか私の最近のニュースを取り入れる方法はもうツイッターのトレンドでしかなくって。12月初めて話し会参加するんだけど、ドキドキ。そうなの、嬉しい。あ、ゆうかちゃんって、ゆうかちゃんのゆうかちゃん嬉しい、ありがとう。楽しみだね。12月もあとちょっとだよ。てかさ、もうさ11月が終わるんですよ。特別公演の日イコールもうほぼ12月なんですよ。11月が終わっちゃうの。さっき12月って言ってたかも。もうね12月になるんです。早くない？あ、てか聞いて、私さ、この間初めてさクリスマスツリーとイルミネーション見た。すごい良かった、綺麗だった。初、しかも東京のイルミなんて初、なんか冬感じたよ。クリスマスツリー今日も見たね。そうそうそう、けどね、ファンの方もね送ってくださってるの、それがすごい嬉しいですね。イルミネーション送ってくださってるのがね。もう雪降っちゃうよ、降っちゃうよ。早いよね本当に、私もびっくり。青の洞窟、そんなのあるの、すごい。洞窟とかあるの、渋谷に。渋谷に、すごいね。ちょっと全然まだわかんないよ、東京。東京まだわかんないけど、けどなんか観光客のようなテンションでもなくなったっていう、なんとも言えない距離感にいる今
全然東京知らないから、なんだろう、まだ行ったことない地とかに行くとわーとかなるんだけど、観光、今日は観光しに行こうっていう気にもならないっていう、なんとも言えない距離感にはいますね。紅葉見てない。イチョウはね、イチョウ並木までは行ってないけど、イチョウは見るね。銀杏、銀杏の匂いするね。佐藤さんはじめまして、よろしくお願いします。村山優香です。青の洞窟って何何何何なんだなんだ。東京でおすすめ赤レンガ倉庫ね。そう、クリスマスマーケットみたいなのあるらしいじゃないですか。イルミネーションなんだ。そうなんだ、なんか洞窟かと思った。渋谷にイルミネーションがあるのね。ドイツ村も、あ、聞いたことある。そう、赤レンガ倉庫ね、行ってみたいの。紅葉見に行こうよ、行こうよ。そうそうそう、本物の洞窟かと思ってた。日比谷公園のクリスマスマーケット、あ、東京にもあるんだ、クリスマスマーケットって。赤レンガ倉庫にしかこの関東らへんはないかと思ってた。そうなんだ、王道だけど。ああ、そうなんですね。ね、クリスマスマーケット楽しい。え、そうなんだよね。この間鳥の市みたいなのがあったらしいですね。新どっち場宿新宿新宿で。そう、すごいコートみたいなの着て、厚着。そうなの、あれ、そう、おしゃれだよね。寒がりなのかなとかね。東京ドイツ村は何があるの。ドイツのものがいっぱい置いてあるってこと。水曜特別公演配信見るよ。本当にありがとうございます。嬉しい。ドイツのテーマパーク、え、そうなの。サンナ鳥、そんなのもあるの。鳥の市じゃないんだ、もっとあるんだね。お祭りみたいな感じなんでしょう。すごい気になったけど、全然あるんだって。いや、私さ、あれ行きたかったの、お芋フェスみたいなあったじゃないですか。すごい行きたくって行きたくって、なんかネットとかでもお芋フェスのなんかこういろんな方が食べてるねものとか見てたの。そう、お芋フェスっていうのがね、東京でね、あってたみたいで、何店舗もそう、そうお店が出てて、あれがすごい気になった。あ、焼き芋フェスだ。そう、焼き芋フェス、そう、行きたかったんだよね。そう、いろんなポテトが、そうそうそう、今からお好み焼き、え、めっちゃいいじゃん、このもの最高。そうそう、あのね、焼き芋飴とか、なんかね、芋のボール、なんかドーナツ、ボール状のドーナツみたいなのもあって、ブリュレとかもさ、絶対美味しいじゃん、美味しいに決まってるじゃん。行きたかった、行きたかったですね。鍋フェス、そんなのもあるの、美味しそう、美味しそうすぎる。なんかどっかではラーメンなんたらみたいなのもあってるみたいな聞いたよ。どこだってね、ブリュレね、美味しいよね。あそこで食べたことはある、浅草の芋ブリュレみたいなのは美月といた時に食べましたね。ね、焼き芋飴って美味しそうじゃない。食べたことないけど、すごい。駒沢にあるんだ。あ、そうなんだ、大阪、そうそう、大阪にもあるのかな。あ、確かに芋飴って、そっか、聞いたことないなって思ったけど、確かに言われてみれば大学芋みたいな感じかもしれない。え、私いや揺れるてドーンとかしちゃった。焼き芋の自販機、この間初めて見た。なんかさ、横の方に焼き芋とか書いてあって、え、本当にやってるのと思ったら、あった、ちゃんと。
新宿から大久保にかけて。ああそうなんですね。そうなんだ。ゆいたさんありがとうございます。こちらこそですよ。届くの楽しみにね。ありがとうございます。自動販売機なんかさ、最近いろんなのありますよね。あの生クリームを食べるみたいなカンカンに入ったやつ知りません？あれとかすごいよく見る。はじめましてみみりんさん、はじめまして、よろしくお願いします。村山ゆかです。よろしくお願いします。さやとかのすごいお湯じゃん。まあ適温なんだろうね。すごい。そうなんだ。ラーメン、ラーメンもいいよね。この間なんかメンバーラーメン食べてたよそう、生クリームを食べる。あ、それのそんな名前だった。リンゴの自販機。あーそうなの。あれだ、あのね、代官山の。はじめまして、名前呼んでくれて本当にありがとうございます。私もコメントしてくださって、来てくださってすごい嬉しいので、お名前も呼んじゃいました。ありがとうございます。肉とか餃子とか、あるよね。なんかね、福岡にもねあるの。天神南駅行った時に餃子みたいなの売ってたことがあるの、見たことがある、売ってたのを見たことがありますね。スープ缶、すごい。なんかあれだね、いろいろあるね。面白いね。面白い。そうなんだ。スープなだけで麺は入ってないんでしょ。不思議だね。けどそっか、スーパーとかで中華麺、中華麺ってかラーメンの麺だけ買ったら一風堂さんのラーメンが食べれるってこと。それはなんかいいね。福岡県海沿いね、海沿いに何でもあるからね。景色綺麗だよね、海沿いのさところ行ったら。おしるこね、おしることかコンポタとかめっちゃ買っちゃう。寒いってなると買っちゃうな。福岡案内したい、したい、したい。今日ね、私もねまだね知らないところいっぱいあるよ、福岡でも。やっぱり、あーそっか、確かにご飯にスープとかかけられるもんね。秋葉といえばおでん缶。どうやって食べるの、どうやって食べるの、どうやって食べるの。すごいけどいいね、自動販売機でさおでんとか出てきたらすぐ温まれるじゃん。こんばんは、こんばんは。あごだしのすごい、あれらしいですよ。コンポタのコーンはカンカンがあるじゃないですか、の飲み口のすぐ下を押すと、へこませるとコーンが出てきやすいんだって。それしたことあるけど、確かにコーンがね、まあ、一粒ぐらいしか残らない、一、二粒ぐらいしか残らないなって感じ。そう、へこますの、キャップの。そう、出てこーんのよ、なかなかコーン出てこーんそう、そうなの。へこますといいらしいです。いや手で押せないから、私あのなんか机の角とかでガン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 ってしてからしちゃう。そう、なんかテレビで会ってた。なかなかコーン出てこんよお腹すいた、お腹すいた、なんかすく、お腹すくって私揺れちゃうかもしれない横揺れたで、揺れが激しくなっちゃったらどうしよう。チケットで払ってきます。嬉しい、ありがとうございます。楽しみだね、嬉しい。折り紙の、すごい、パクチー。ふるさと納税すごい、ふるさと納税すごい気になるんだよね。なんかさ、すごい美味しそうなさ食べ物とかあるじゃん、送られるんでしょ、その地方から。すごいいいよね、美味しそうだもん。私の配信豆知識、そう、なんかね見るの好きで、豆知識
とかなんかテレビ番組とかでもさ、なんか豆知識を教えてくれるような番組ってあるじゃないですか。そういうのばっかり私見てたから、ニアジュアイのあれだね、ふるさと納税ならね。あさん、こんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。村山役です。コーンとマヨネーズのパンは、いや確かに、いやそうなんだよね、カロリー高いものほどさ美味しいよね、本当に美味しいの。わかる。私さ、なんか特別公演終わったら食べたいものありすぎてさ、胃が追いつかない気がするもん。まあ結局何か、まあ食べるにせよ何かをね、全部は食べないと思う。和洋中全部食べたいもん私今そんな、そう結局パンみたいなところ、確かにそれもそうなの。チートデイ、そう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 、チートデイです。あと4日でどれだけシュッてなると思うわかんないよね。なんかさ、痩せる時って急に痩せたりするじゃないですか。なかなか痩せないなって、これやってもあれやっても痩せないなと思ったと思って、もうやめちゃおうかなって、もういいやってか思ったら、いきなりなんか痩せたりしない、わかんないんだよね。だからその諦めかけてた時にはもうちょっと食べかけちゃってんの。なんかもう無理だもんなみたいな、もうこれ以上痩せないのかなとか思って、なんかまあ例えば夜にがっつり食べちゃったりとかした時に、その2日後ぐらいからなんか体軽くなったみたいなよくあるな。こんばんは、ちゃみほさん、はじめまして、こんばんは。こんばんは。え、そう、太る時もね、そうそうそう、なんか昨日まではとか思ってない、なんか2日前までは体軽かったのにみたいな、なんかお腹とかね、顔にとか思うよね。ちょっとね、ちょっとね、困るよね、体の細胞ね、こうやる気がある時に痩せてくれよって思うカズさんありがとうございます。萌えさんはじめまして、よろしくお願いします。嬉しい。そうね、体重変わってなくて時は逆に焦った、すごい消費カロリーがあるんじゃない、すごいね、それもそれで羨ましい。最近ニュージョイハマりました。嬉しい、ありがとうございます。それはあれかな、先輩方からニュージョイを知ってっていうことなのでしょうか、どうなのでしょうか。はじめまして、あやちゃん、はじめまして、よろしくお願いします。村山優香です。嬉しい。ウインク、あー今日できない、ウインク最近してないもんな。東京服40なんちゃらした時、3ヶ月目から自転車ですごい40分ぐらいってこと、すごいね、3ヶ月目から、わー3ヶ月もね我慢できないよね、食べちゃうよね、私は食べちゃう、すごいそうウインクね練習したい、なんかできるように一時期なったんだけど、ちょっとまたできなくなっちゃった。筋肉らしいからね、40キロ、あ40キロが欲しいになっちゃうんだ、まさかの、まさかだね、もうほぼ閉じちゃうのねそう、私ね、あの福岡にいた時はなんかこうなんだろう、私食べ物を検索するのがすごい好きで、あの食べ物を検索してたりしたの、たらわーこれ美味しそう、どこだろうと思ったら全部東京で、あー東京いいなーって思ってたの。東京いいなーと思っていざ東京に来たじゃないですか、来てて、で、あーこのお店、ここのなんか今でこそやっと土地がわかるからさ、例えばここ新宿にあるんだとか渋谷にあるんだとかあるじゃん、あるのね。で最近またこう私がこう食べ物いいなーみたいな、ここ美味しそうだなーとか思ったら、今度逆にね大阪にしかないのばっかり出てくるの私大阪名古屋とかその関西らへんばっかり出てきちゃって、東京に店舗がないの、もうなんかさ逃げられてるかっていうぐらいに私が行きたお店全部違うところにあるの
そうっていうのが最近の悩み。そう、東京ではなんかあここもいいなとか思ってたけど、なんだろう、そういざ来るとなんかそんなにめっちゃさ、その行かなくなるというか。で今度もうすごい大阪に最近行きたいもん、大阪に行きたいお店いっぱいあるからさ。大阪行きたいってなる。ここ美味しそうなのに東京にはないのっていうね、最近の悩み。検索してどこだろうって思ったら大阪で、はぁってなる。東京にないみたいなね。スタマさんありがとうございます、ありがとうございます。書いてあるとね、そこにしかないお店とか知ると泣きそうになる。そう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 、からね、旅行行った時とかはね、私はね、あの地元にあるのかとかは検索するようにはして。でもね、私東京での楽しみは全然ファミレスが私の中でちょっと楽しみみたいな感じ。もう本当に観光地化してる私の中で、知らないメニューばっかりだから。ファミレスも福岡にあるのないのとかあるからさ、ファミレスに限らずね。だけどうんうん、ね、メンバーに行こうってね。そう、メンバーともさ、旅行、プチ旅行みたいなのもねできたらいいよね。そう、迷子になる、迷子になっちゃうよね。そう、わかる。あら、シドさんありがとうございます。虹色の星ありがとうございます。食べ過ぎ注意だね。そうそう、本当にそればっかりはね気をつけないと。木戸さん、一回ありがとう。こちらこそありがとうございます。いつか一にも行けたらいいなって思うよね、本当に。そう、ジョナさんとかデニーズとか大好き。まだ一回ずつしか行ったことないけど、鎌倉もね、あ、そう、鎌倉も行ってみたいの。行ってみたい。二郎ラーメン、二郎系のラーメンもね行ってみたいんだけど、一人じゃちょっと勇気出ないなーって感じ。さ、重いじゃん。だからその食べきれるかがもう自信がなさすぎて、その入るのは問題ないんだけど、その一人前も食べれるのかという不安がありますね。そう、あ、そっか、美月と行こうかな。美月食べるのかな、食べれる？食べれるのかな。ラーメンは好きなのはまあね、好きなんだけどね。そう、二郎ラーメン行ってみたいなと思うんだけど、ラーメンとかを一人前で食べたことがあんまりないの、今まで。ラーメン自体あんまり食べなくって、で食べに行った時とかも家族と行ってるから、なんかこう正確な一人前を食べたことがあんまり記憶上ないの。3回ぐらいしか一人前食べたなっていうのが。ニンニクマシマシでね、そう、最近ね、ニンニクチップみたいな、チップス、なんかニンニクを揚げられたやつ、ニンニクフライみたいな、なんだろう、スライスしてっていうのをね、料理の上に乗ってて、それを食べた時にちょっと美味しさに感動してしまったよね。ニンニクって美味しいね。私今までさ、なんかニンニクあんま得意じゃなかったの。なんかこう匂いがきついから、な、あの別に抜かせれるものなら抜かそうかなみたいな、餃子とか頼む時も。そうだけど、あのニンニクの美味しさに気がつきましたね。そう、え、そうでしょ、そう、 2.5 人前ぐらいの、そう、おいし多いらしいの。だからね、そう、ニンニクね。だから私も最近あの鶏ハム作る時とかニンニクちょっと多めで入れたりするかな。黒ニンニク食べたことない。そう、量多いらしくて、そう、一人前が一人前じゃないのさ。ね、疲れも取れるし、なんか代謝も良くなりそうだよね。匂いはあるけどさ、なんか健康には良さそうだなって思った。そう、在宅勤務始めてからニンニクたくさん、え、確かにそうだよね。いいよね、そういうの。ストブンさんありがとうございます。グミカンさんありがとうございます。
最高ありがとうございました。ペコリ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 。全然ね、あのね、使用にしてるとかそういうつもりないからね。ちょっとね、そんなことないからね。そんなことないよ。ニンニク健康にいいらしい。あ、けどありますよね。その、それこそ、なんかさ、ネットショッピングで見るもん。ニンニク、なんたら、みたいな。ニンニク卵をね。うがい、手洗い、って。次の日の会話はやばいかも。確かに。それこそね、リモートワーク最強だね。かつやさんありがとうございます。いや、在宅勤務ってさ、あれだよね。なんかもう外出たくないってなりそう。私さ、アウトドアでもインドアでもあるから、そうそうそう、だからね、あのそう、なんかだから一回インドアに入っちゃうとずっとインドア、そう、もう家から出たくないってなりそうだな。一日家にいるって決めてからじゃないとニンニク、確かにそうだよね。休みの日とかいいんじゃないかな。もうそれ在宅しだしたらもう会社行きたくなる未来しか見ない。え、けどさ、いずれはさ、そういう会社に行かないといけない時代がまた帰ってくるんだよ、戻ってくるんだよ。今はさ、なかなか難しい世の中だけどね、10年後とかわかんない、何年後なんだろうね。今だってコロナになっちゃって何年 ?3 年くらいかな。けど3年も経ったんだね。なんかマスクして3年も経ってんのが驚きだよ。なんか外でマスク外すのがなんか慣れない気がする。ここ10年ぐらい多分なんかずっとつけちゃいそう。もう外していいよっていう世の中になっても早いよね。3年間、早いよ。リモートになれると行きたくなくなるよね。そう、私もさ、高2の時がすごいリモートだったの。ずっとリモートだったので、テストの時だけ学校行くっていう、そのテスト期間すらもうね、朝早いのがしんどかったなっていう。1日15歩やばい。私のコロナの時ですら46歩とかだったんだけどね、そう、マスクつけてそうだよね、マスク生活。そう、なんかさ、いずれさ、マスク外して OK ってなったとしてもさ、なんかまた別のさね、そういう病気とかそういう系が流行るかもって思ったら外せれなくなっちゃうよね。あれなんじゃない、インフルエンザにかかりにくくなるんじゃない。毎年さ、マスクつけてたらね、そういうのもかかりにくそうになるよね。そう、そう、ライブで早く私もコール、皆さんのコールのさ、私コールありのライブとか見たことなくって、多分もう本当に記憶上あんまりなくって、だからね、そのもちろんなんだろう、動画とか映像では見たことあるんだけど生でないからどんな感じなんだろうなって思う。いつかね、そういう時になるといいよね。そうなりたいよね。ね、そうそう、コールで曲とか聞こえなくなったりするのかな。マスクしてコールOKにしてほしい。確かにね、そうだよね。けどさ、なんか今若干コールOKなところも増えてきたらしいですね。うん、なかなかね、まだそう100% 完全体ではないだろうけど、そうそうそうね、コールさ、そうそうそう、今さアンコールもさじゃん。これも好きだけどね、私なんかそのこのジョイの時にイヤモニしててもね聞こえるの。こうやっぱこう音が大きいとすごいなんか、はぁみたいな、パチパチ聞こえるって思ってすごい嬉しかったの覚えてます。そう、サッカー、そうなんだ、なんか会場が広いからとかかな。いや、そんなこともないか、そんなこともないよね。
その皆さん同士の距離は近くはあるから。そう聞こえたの。こんばんは、こんばんは。岩間にってどんな感じなの？え、ですよね。私も本当にどんな感じなのって感じ。なんだろう、そのスポンジみたいな感じもあるんだけど、なんかなんだろう、普通のイヤホンと違ってスポンジだからすごい吸い付くのね。もう耳の耳から隙間ゼロみたいな感じなので、そこから音楽流れるから、でカッカッカッカンみたいなのもお願いしたら、お願いしたらというかな、できたりできなかったりっていうのがあるんだけど、リズムも刻んでくれてたりして、そう、その場でだから近くで音楽が流れるからリズムは取りやすいし、そのマイクでこう歌うじゃないですか。その歌った声がそのまま自分の耳元にも来るから、その多分その私もそんなさ、いやもう一度しか経験したことない人が語る話でもないと思うんだけど、あのすぐに自分の声が聞こえるからあんまりラグなく歌えるなっていうのはあります。そうで、そのまま歌ってるとイヤモニじゃなくって普通にスピーカーからだと自分の声が聞こえなくなっちゃったりして、音程取りにくいのかなとかも思ったりする。あんまりそんな経験がないのでちょっとわかんないですけれども、イヤモニは歌いやすいなって思った反面、私なんか耳ちっちゃいのね。私の耳の問題なんだけど、耳がちっちゃくってうまくこう入らないの、こうフィットしてくれなくてフィットできないの、どうやっても。でもあの仕方がない問題仕方がない問題だからいいんだけど、うまくねフィットできずに入っちゃったりすると、逆に外の音、ちょっと訪れした音音の訪れの訪れだね訪れしたのが聞こえちゃうから、漏れてね聞こえちゃうから、時差があって難しいかなって。そうだから私ね、両耳ねこう閉じてたの。あのイコノイジョイの亀子さんの方々が撮ってくださったあのあたずれのあたずれテープをね両方つけてたから、つけてるのが見れると思います。亀子さんの方が撮ってくださった写真を見ると、ベタベタにもう耳の後ろまでくっつけた、全部もうベタベタってくっつけてた、取れないように。さきちゃん、さきちゃんありがとうございます。でもそれで大変だったのは、その普通にマイクを通さずにしてる話し声とかがイヤモニしてると聞こえないので、片方外したりするんだけど、私両耳テープつけてたから、でこうみたいな、これで頑張って聞くみたいな感じ。難しかった、慣れるのが。そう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 ですね。ひなおさん、1回ありがとう。こちらこそありがとうございます。私も幸せでしたよ、ありがとうございます。スタマンさん、ありがとうございます。こんばんは、こんばんは、嬉しい、ありがとうございます。そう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 、よいしょ、好きーって、やったー、ありがとうございます。かね、あれだよね、私さ、多分さ、サイン会とかさ、まあサイン会か、サイン会の時がさ一番なんかみんなに大好きとか言えてるよね。なんかこういう普段の配信でなかなか恥ずかしくて言えないもん、なんか恥ずかしくて言えない。お話し会の時も言えてるけど、個人だからね、なかなか。だからサイン会はすごい自分でもなんだろうね、そう大好きとかさ、好きとかさ言うかもとか
言えてたなって思う。いや気持ちはね今もあるんだよ、今もあるけどなかなか伝えるの恥ずかしいなって思う、恥ずかしいなって思うんだけど、どう思う？どうなの？それはどうなの？みんなはどうなのかな？そう、7000人さん、7000人さんも見てくださってたの？ありがとうございます。そう、え、だってさ、そうそうそう、普段は言わないしさ、なんか好きとか大好きとかってさある意味告白じゃん。告白をさ、そんな毎日なんてできない、恥ずかしくてできないよねえ、できなくってできなくってサイン会の時とかは、こうねお話し会の時はね、やっぱそういう時にしか伝えられないから、伝えるようにさ、私もそう大好きとかね、いつも恥ずかしいけどって思いながら出る。そう、気持ちはねないとかそういうわけじゃないよ、あのいつも言わないからそのサイン会の時だけ気持ちがあるんだってか、そういうわけじゃなくて、恥ずかしいので言えないですっていう、はい、もいもい気温もだからちょっと恥ずかしくてちょっとできないですね。萌えさんありがとうございます、はじめまして、よろしくお願いします。そう、ギャップ、そう、恥ずかしいのにしてくれて、こちらこそありがとうございます。なんかね、そう、なんだろうな、なんかそうけど言わないと私のさ、そういう気持ちは伝わらないんでしょ伝わらないでしょね、いや好きだよ、そりゃそうよ、そりゃそうだよ謎の圧、別に好きではないけどな、まあまあまあ大好きかな、やったー、ありがとう、いいよ。そう、伝わらないから伝えなきゃだなと思うから言うけど、普段はちょっともう恥ずかしいので無理ですね、ちょっとなかなか言えませんねなかなか言えないよ。だからね、皆さんがさ、その昨日もさメッセージでさ、もう大好きとかいっぱい伝えてくれてさ、もうなんて幸せなんだって思っちゃう。私ね、赤面しちゃうの、赤面症なの知ってる方もいらっしゃると思うけど、なんかね赤面しちゃうの、赤面してるとその何かこう発言するじゃないですか、発言すると私があの勝手に赤面するのね、赤面すると赤面してる自分を見て赤面するの、もうエンドレス、もう無限ループにはまっちゃうのよ、赤面ループに。そうだからね、ちょっとなかなかね赤面なるとね恥ずかしいからね見えてないんです。そう、赤くなる、私ね、あのレッスンとかでもたまに赤面しちゃうから、そう赤面しちゃうんだよね。レッスンでもね、そうそうそう、赤面しちゃう、なんかね、たまーにある意味ね、赤面するって思ったら赤面できる、なんか自由自在に操れることもあるかもしれない、自由自在ではない、意識したら赤面できるかなって感じ、自在ではないね、だって勝手になっちゃう時もあるからいやあれじゃないかな、多分お披露目の時とか赤面してなかった、私赤面してたと思うけど、どうだろう、あれは振り切れてたのかな。もうね、なんかお披露目の時緊張しすぎて、逆になんかもう自分を流体離脱させて外から自分を見てるような感じで話してた気もする。そうじゃないと
自分の心のままにもう喋るともう真っ赤っかになってた気がするだからちょっと冷静な自分を、冷静に自分をこう俯瞰して見てあげないと耐えられなかったぐらいに緊張してたかも逆にあそこまで、そうね、ね、タップダンスとかもう今思ったらもうあの時の自分は自分ではないぐらいにすごいなと思います。本当にどうしたんだ自分ってすごすぎる自分でも驚くよ。あんなね、すごいすごいよ、すごいよ。何回見ても好き、本当に嬉しい嬉しい。トナカイだぞサンタがやってくるね。こんばんは、遅刻極楽丸さん、よろしくお願いします。はじめまして、村山由佳です。お願いします。ありがとうございます。え、思い出し赤面もある。私ね、クラス、中学校のクラスとか赤面、仲いい子のの中で私含め3人が赤面症だったの。そうで、仲いいグループで赤面症だったんだけど、その一人の子が、私じゃない一人の子が発表するときに赤面するじゃない。でその時の席が、その友達がいて、友達がいて、まあ私がいてみたいな感じで、結構近かったの。近くて前後してたみたいな感じなので、こう一番前の席の子が赤面するじゃない、発表して。そしたらこうちょっと後ろの子が赤面するの、それにつられて。それを見て私が赤面して赤面症の連鎖が起きたことがあって、で私、そうクラスで結構赤面症で有名だったの、その3人はだから、赤面してるやんみたいな、誰だ赤面してるじゃんみたいな、ゆうかも赤面してんのみたいな感じで、あのすごい注目を浴びてしまうわけですよ、赤面症をすることによってけど、そんな注目をされるとさ、赤面症だって言われると余計に真っ赤っかになるわけだからもう3人でこうやって顔をうずめて見られないようにしてたことがありましたね、中3の時。連鎖しちゃうんだよね、なんかね、わかるの、その赤面しちゃった時の気持ちがわかるから、わかるわかるって思って共感しちゃうと乗り移っちゃって赤面になっちゃうのよね、つられちゃう、困ったもんよ最近治ってきた方だと思うけどね。うん、やっぱクラスの中で発表するっていうので赤面することが多かったかな。え、そうそうそう、赤くなくなってなくっても、赤くないって言われたらね、赤くなる、そうなの、すごい、そうそう、本当にそうで、赤いよとか言われたら、え、赤いのかなとか思って、はあってこう赤くなるのよ。前田美ちゃん、ありがとうございます。嬉しい、白いお顔のアザラシちゃんだ、かわいい、ありがとうございます。そう、赤いやろ、赤いよって言われて赤くなっちゃう。今赤くない、いや見えてるから、見えてるので、画面で見えてるから大丈夫。確かに、そう、ちょっとメンバーカラーなっちゃって、ちょっとメンバーカラーになりたくってメンバーカラーになれるの私ぐらいじゃない顔赤くできるの。他のみんなはリコとか緑とかなると、ちょっともう病気を疑ってちょ心配になっちゃう。青とかねピンクもあるか、暑い部屋とかだったらね、顔ほてっちゃうから。ピンクとか、あと黄色はみかん食べ過ぎたらなるか、白とかちょっとね、体調心配になっちゃうメンバーも多いよね。紫とか真っ青とかさ、大丈夫レノみたいな、ならない、青とかだったらそうそうそう、健康体でなれるのは黄色とね、うん、
黄色も、黄色も健康かどうかわかんない。赤ピンクぐらいかな。黒あったらね、確かに。そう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 。トマトね、赤くなっちゃうかもしれない。ほんとね、紫とかだいぶやばいよ。薄紫、紫の子がいるからね、もうどうしたってもう心配になっちゃう。半分ずつ2色の前、半分ずつどうで分ける、こうで分ける、こうで分ける、こうとか斜めとか言ってみる。何の話してんだよってね。はじめまして吉田さん、もう何の話だよって感じですよね。私もよく分かってないから、私もよく分かんない話をしちゃってました。だって横斜めだねだね、ほんとに。そう、茶色確かに日焼け、日焼けだね。国旗じゃん、イギリスの国旗みたいになる。あー、これはやばいね、これはやばい。ドライバープラスドライバーみたいな。国旗になっちゃう。本当に中学生みたいな話、本当にそう、本当にそう。私友達でもこんな会話しないよ。友達といる時どんな会話してるかな、ね、黄色で赤だから。確かに、あ、そういうことか、そっかそっか、確かに。え、けどめっちゃ可愛かった、可愛い。さすがですね、やっぱコスプレプロだなと思いましたよ。そうそうそう、いいね。ゆるゆる配信、またあれだね。てか今日日曜日なの？そう、今日は日曜日。明日も、明日月曜日、そうだね。なんかこうイベントがあるとさ、土日みたいなさ感覚になっちゃうの。私の曜日感覚がもう本当にもうずれまくっているから、ずれてずれて仕方がない。え、アイドルさんってみんなそうなの？アイドルさんってさ、あれ、みんな曜日感覚なくなってしまうものなの？これは当たり前？当たり前ではない。そうそうそう、日曜日だからね。じゃあ配信いっぱい、確かにみんな配信してたよね。配信するって聞いた子もいるし、ずれてる人多いイメージ。やっぱりなんか明日ライブあるの変な感じだよね。平日だよ、平日。ぜひぜひ一緒に楽しもうね。明日は嬉しいよ。スピットさんで行われますので。え、そう、ジョイドンがね、そう、ジョイドンが唯一の私の火曜日という曜日を教えてくれる日なの。だからジョイドンお休みの日だったらもうね、常に日曜日みたいな、常に日曜日土曜日みたいな。逆になんか日曜日でも平日みたいな日もあるし、わかんないよね。そうそうね、瀬戸りも楽しみにしててくださいね。明日、そう、配信もさ、えだからね、楽しみにしててください。もう早くお見せしたい。早く明日ならないかな。明日もう24時間後ぐらいだよね、あれだから。源さんありがとうございます。猫ちゃんかわいい、ありがとうございます。ああ、ありがとうございます、嬉しい。海軍カレーのようなジョイドン、名前の響きがってこと？めっちゃ気になる、気になるでしょね、気になるよね。私も気になる、気になるっていうか分かってるんだけど、分かってるんだけど、もう早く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 お見せしたい。特別声も早く早くお見せしたい。皆さんに会いたいな、早く。強めの応援、強めの応援電波出しておきますねって、ありがとうございます。きっと届く、絶対届くよ。東京まで飛ばしてね。
か隣のあの神奈川とかで落ちちゃったりしないで、ね、ちゃんと最後まで飛ばしたね。今日は20時までです。お誕生日同い年じゃん。県庁さん行きます。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディア県庁さん、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとうございます。同い年なんだ、嬉しい。おめでとうございます。素敵な一年になりますように。ありがとうございます。おめでとうございます。いいね。今日はケーキ食べましたか？今からかな。いいね、素敵な一年になりますように。おじいちゃんいくつって。私はね19歳になる代の、今18歳です。2月15日が誕生日なので、ありがとうって。こちらこそですよ、お祝いできて嬉しいです。ダメなんだね、嬉しい。同い年の方いらっしゃるの、ありがとうございます。そう、2月15日で19歳になります。来年ですね。けどね、12月からはすごい早そう。イベントごとも多いしさ、12月1月2月ですぐ多分私19歳になってます。いやさ、驚きなのがさ、私が19歳になってこうわーってこう気持ち的にわーってなってるじゃん。やったやった19歳って思ったら、2ヶ月後あいみ20歳だからね。やばくない？あいみってもう20歳になるんだよ。あとちょっとで20歳になる子がいるんだよ。20歳の感想聞きたいな、早く。そう、みつきが猫パンチって写真あげてんだけど、あ、私が撮った写真投稿してる。かわいいの、葵とみつきの。ちょっと見えた今、猫パンチの写真私が撮ったの。めっちゃかわいいよ、2人。ぜひ見てください。お知らせみたいになってるの。そう、お、サッカー、おー、どうですか。あ、0対0、ドキドキだね。サッカーってドキドキだよね。ドキドキしちゃうね。けんさん、ありがとうございます。二十歳の感想何も変わらないの？変わらないのかな。リコちゃんの配信見てるんだ。リコ見てんの？リコ見てんの？面白いね。なんかもうリコの配信好き。すごい、あの、なんだろう、なんて表したらいいか分かんないけど、リコの配信ずっと見ちゃう。なんか友達と話してるみたいな感覚で、すごい好き。フィズニャンさん、ありがとうございます。ニャンニャン、ありがとうございます。そう、4月1日なんだ。4月1日までは、え、4月1日って、どっちだ？ 4月1日は、その学年の一番最後になるのかな？最初になるのかな？どっちだっけ？どっちなんだっけ？同い年4人ですね。そうなんです。よしがちゃん、ありがとうございます。そうそう。はなちゃんもありがとうございます。一番遅い。え、遅いよね。確かね、遅いのかな。ゲンさんもありがとうございます。ちょっと内緒ね。内緒にしないで。嘘、そうなの？けど、あいみよね。あいみ？あゆみ？どっちだ？あいみね。IQ あるよね。さききさん、最後って。最後だよね。だよね。すごい、初めてかも、最後の方にお会いしたのね。すごい、一番若いじゃん、その年で。いいじゃん、若いって言われるくらい。スクショタイム欲しいです。スクショタイムしましょう、しましょう、しましょう。ではすごい、8000人さん、ありがとうございます。ニアリーコールジョイの村山由佳です。高校3年生じゃない、18歳とか言い続けてたから高校生の気分だった。大学1年生の代になります。18歳の村山由佳です。また言った。福岡県出身、左利きの大型です。よろしくお願いします。はくちゃんさん、ありがとうございます。からあげさん、ありがとうございます。そんなに大丈夫だった？大丈夫だった？よかった。ななちゃん、ありがとうございます。
遅れてごめんね、全然大丈夫だよ、ありがとう、ありがとうございます。マリアベカちゃん、昔から変わらずに大切、よかった、ありがとうございます。エネルギー送られないようにね。うん、送られないように、送られないように。あら、服が一緒ですか、嬉しい、一緒じゃん、よろしくお願いします。同じ福岡同士。トムさん、空の魚さん、ありがとうございます。この間リコとさ、みつきが肉まん食べたよ、美味しそうだった、いい匂いした、美味しそうでした。そんな俺えぐくない、エネルギーが送られないのが。ミクかわいい、本当にありがとうございます。今日薄めなの、すごい薄めなの。ストムさん、ありがとうございます。ね、いいよね、冬は肉まんでしょ、食べたくなるよね。ではスクショタイムしますか、ちょっと今日はラフ着なので少なめで、チーズ、どうしよう。ありがとうございます。え、そう、酢醤油さ、あの私も初めて、あの東京で、私は買ってないけど肉まんを買ってる姿を見たの、肉まんをこう受け取る姿を見て、やっぱ酢醤油聞かれないんだと思った、驚いた、驚きでしたね。肉まんありがとうございます。まよしばちゃん、かたけさん、ありがとうございます。味噌うどん、うどんじゃないや、味噌おでん食べてみたいね。そうそう、スクショタイム、こちらこそありがとうございます。熊肉まん、あ、え、すごいダジャレだね、そうなんだ、気づかなかった。熊肉まん、ありがとうございます。くまくま、ありがとうございます。猫ちゃん、確かに猫さんだね、黒猫さん、肉まんありがとうございます。まゆしがちゃん、ありがとうございますね。美味しそう、味噌ってね、美味しくないわけないもんね。沖縄、あ、けど、え、絶対ついてくるってこと、それは。福岡もさ、福岡でマック食べた時もケチャップくださいって私は頼んでた。しげじいさん、ありがとうございます。まゆしがちゃんもありがとうございます。おいしい、しげじさん、ありがとうございます。パクパク食べちゃいます。絶対なんだ、すごいね。ピザマンあんま、肉まんかな、ピザマンあんま食べたことないかも、あんまり。ピザマンはね、唯一食べたことがあるんだけど、一回だけね、あるんだけど、それはね、外で食べたからチーズ伸びなかった、冷めちゃったから、チーズ伸びなくて、そうね、博多豚骨食べたとーって、まだ食べてないけど、まだって、今年はあんまり食べとらんけど、食べたことはあるとよ。そう、あんま食べたい、いや、私今すごい食べたい、小豆が食べたいんだよね。だからなんか、あの最近小豆をさ、自分で作ろうかなって、こうレシピをいろいろ探してるところでしたよ、ちょうど。お腹鳴る、やばいやばい、お腹鳴る。スタムさん、ありがとうございます。あ、昨日のさ、なんだっけ、そう、配信中、お話し会じゃない、サイン会中、結構博多弁出てたくない、タメ口になるとさ、博多弁出てたくない、出とったくない、って。ゆきさん、はじめまして、よろしくお願いします。お願いします。おー、びっくりした、怖い、へぇ、ドンって聞こえたんだけど、怖っ、怖っ、ビクってしちゃった。
ゆうかって言ってて、そう、あのね、タメ口になるとね、勢い余ってね、私って言えなくなっちゃう。コウタさんはじめまして、よろしくお願いします。そう、吉田さんもはじめましてで、今日たくさんコメントしてくださってすごい嬉しいです。びっくりしちゃった、びっくりしちゃった。年木嵐ね、なんかいいことがあるといいけど、絶対いいことがあるような音ではなかったよね。普通にドンって聞こえたからね、ちょっとびっくりしちゃったけど大丈夫です、大丈夫。 急にね、なんか急に終わり何分かで急にホラーじゃん。そうそうね、どうしてもね、なっちゃうね。後ろ後ろは怖いって。怖いよ、壁だからね。やめてやめてやめて、これさ、配信切ったら静かになるのよ、このお家は。それが怖い。いや、はじめさ、なんか一人時さ、なんだろう、ちょっとした物音ってどうしてもで、あるはあるじゃん。けどさ、物音がない環境からたまーに聞こえる物音がすごいびっくりしてた、昔は。今はもう慣れまくっちゃってるけどね。どうやってもさ、外の音とかでさ、物音って聞こえるじゃん。聞こえるけど、不意に物音聞こえるとびっくりしちゃうなっていうのはありましたね。もう慣れましたけど。空の魚さん、ありがとうございます。そう。そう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 、やばい、あと2分だ。ありがとうございます。誕生日をしていきましょう。13位の方からいきます。13位、グミカンさん、ありがとうございます。12位、ナナちゃん、ありがとうございます。11位、みどりちゃん、ありがとうございます。10位、ズラヒロキさん、ありがとうございます。9位、唐揚げバックドロップさん、おお、すごいフルネームでやっちゃった。ありがとうございます。8位、まいなみちゃん、ありがとうございます。7位、空の魚さん、ありがとうございます。6位、ストマさん、ありがとうございます。5位、シドさん、ありがとうございます。4位、 CLK55MG さん、ありがとうございます。3位、リンリーさん、ありがとうございます。2位、ゲンさん、ありがとうございます。そして1位、しげちさん、ありがとうございます。いつもありがとうございます、皆さん。わあ、すごい、パチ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 がめっちゃ8だ。ありがとうございます。レナ始まったね。ね、ありがとうございます、皆さん見てくださって。今日もありがとうございました。明日はね、トヨスピットさんであの対バンイベントもありますので、ぜひぜひぜひ一緒に楽しんでいきましょう。途中からだったけど楽しかったです。途中からでも嬉しいですよ、いつもありがとうございます。本当に来てくださってありがとうございましたね。久しぶりに2時間できて私も楽しかったです。今日はありがとうございました。ありがとうございます。いけたけど頑張ってね、頑張ります。皆さんの応援から、皆様からの応援もすごく嬉しいです。ありがとうございます。それでは今日はこの辺で終わりたいと思います。今日も見てくださってありがとうございました。また明日お会いしましょうね。バイバーイ、ありがとうございました。バイバーイ、良い午後を。